ジャックハウル君お誕生日おめでとう、おめでとう、嬉しいね、嬉しいね。スイステッドワンダーランド。ということで今回はジャック・ハウル君のユニオンバースデー、先日ゲットしたユニオンバースデーのパーソナルストーリーを見ていこうかと思うんですけれども、誕生日だから、あの例によってパーソナルストーリーの動画と言いつつ私のお世の動画ないんで、もう本当にパーソナルストーリー純粋に見たい方は素晴らしき YouTuber の方々をそちらの方をご覧ください。こちらの動画狂っておりますんで。あ、それとこのなんか録画機能ちょっとなんかバグってしまって1話だけちょっとニューじゃないんですけれども、まだね、まだ見てないですから、これが初見ですから、ちょっと楽しみ。なんか素晴らしいという話は聞いております。あー、ジャックおめでとう。ラギーですね、ラギブチですね。時間前に集合って指定してきた本人がラギブチ遅刻しております。もう待たせ上手なんだから、もうラギ、あ、来た来た、わあかわいい、なんかもうかわいい、ちょっとデートみ、お疲れ様です。うわあ、ジャックハウル君のこういうところ、こういうところめっちゃ推したい、モース。めっちゃ好き、もう先輩のこと敬って、も特にラギブチのことを敬ってるかめっちゃ好き。もう両服のパソスとてももうほんとこういうとこ溢れ出てたがんな、めちゃくちゃ敬ってんじゃん、ほんとこういうとこ。あ、なんだろうなんだろう、スマホだって、何プレゼント、ふう、食べ物、え、意外、え、意外、意外すぎて、こういう反応なるよな、全人類この反応になる。いや、ほんとめちゃくちゃ意外じゃない、このプレゼント、なんか裏ありそう。あ、でもいいね、いいプレゼントじゃない、しかもなんか一緒にこうやってね選ぶ、あとジャックハウル君の好きなものが選べるっていうこのプレゼントのチョイスめちゃくちゃいいですよ。あ、ハンバーガーだっていっぱい食べてね、いいね、もりもり食べてどんどん大きくなるんだよ、ジャックハウル君、まだまだ君はね大きくなれる可能性を秘めているからね、どんどん頼みなさい。ラギブチに対してのさ敬語のこの丁寧さめちゃくちゃ好き。なんだろう、好意しかない。というかラギブチというこの存在、ジャックハウルに対してのこのなんかまあちょっと先輩なんかフランクな先輩感が本当に可愛い、このコンビ最強すぎる。てかお前本当ナイトレーブンカレッジなぜ合格した、ヴィラン図鑑とは。あ、全然話聞いてなかった例によって。ごめん、あ、近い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 、仲良し、かわいい、かわいい、わーい、わーい、かわいい、このコンビ最強すぎない、ちょっとね、やっぱどうしても推し量を、スカラビアをこう、着目しがちなんですけれども、サバナもね、やっぱりいいよな、サバナめちゃくちゃいいよな。あ、食べ終わったようです、ごちそうさまでした。わあ、ちゃんと後輩、あ、しっかりしてる。あ、ラギブチがしてくれるの、あ、そうなの、盛り付けと後片付けがラギブチのお仕事なのかな。あ、もしやもしやさっきのやっぱり
裏あると思ったんだよね。もうラギムチがおごるわけないと踏んでましたよ私は。ほんとラギムチはもう寮長にも全然おじけづかないとか、うわーかわいい、モノマネかわいい、もうエースしかりモノマネのさクオリティーよ、かわいいがすぎるんだけど小声で言っちゃうところがジャック・ハウル君のかわいさね。てかこのエピソードによりおじたんの株が爆上がりなんですけど、かわいいね、サバナクロはみんなかわいいね。あ、1話終わった、1話終わりましたいや最高だね、毎回言うけどもう1話目から最高だね。2話はついにインタビューでございます。どんな話するんでしょう。質問かぶるのかな、無人島系とか天領のやつとかどうなんでしょうね。あ、そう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 、そう無人島、え、ジャミル、ジャミル、ジャミルは予想外、誰にも頼らない男ジャック・ハウル。ジャミル・バイパー君は君のことを推してたんだよ。あ、めちゃくちゃラギーのこと好きじゃん、ラギブチめちゃくちゃ慕ってんじゃん。 お前そういうところ、ほんとそう、ほんと頼りがいがある。あーもうそう、もう語彙なくなっちゃうぐらい好き。もう頼りがいありすぎて男気ありすぎて、しオクタは論外オクタ脱落、あーぽいね。イグニもなんか相性よくなさそうだもんな、ジャック・ハウル君と。あこれこれジャミル・バイパー君のことですか、もしかしてジャミル振られました。あーエペル、あいいねいいね、そう仲良しだから、なんだかんだやっぱりね1年組は仲良しだし、すごくねエペルも、うん、確かに男気がね溢れ出てる子ですから、ジャックともね相性すごくいいと思う。なるほどね、とはいえ実際に無人島で何日も生活するとなったら一人じゃ結構きついよな。エペル君の器用さを買ってるなら、あ上級生にももう一目置かれているエペペも可愛い、もうみんな可愛い、あ笑い方可愛い、うー可愛い、あ仲良しなんです、仲良しなんです、照れんなよ可愛い、あそうなの、あエペペ、なんで？え、それ言っていいの？ねえ、大丈夫？そうだよね。そうだよね。サプライズだよね、きっと。ラギブッチ。かわいい。ニヤニヤしてやがる。かわいすぎる。かわいい。いや今回のユニオンバースでもうジャック・ハウル照れすぎじゃない、ちょっとね、かわいい、かわいすぎるんだけども、ジャック・ハウルという男、おてかラギムッチのこの顔、えろ、え腕細っ、かうわ、何この顔、国宝級じゃん、あ終わったラギムッチに気を取られてたら終わりましたには、最高最高でした。うわもう本当にこのコンビは最高すぎる。あついに3話です、3話です、グルービーが来てしまいます。どうなるんだろう、どんな表情してくれるんだろう、めっちゃ、あこの質問もやっぱり同じですね、天領するにはっていう感じです、ね、サバナクロウのこと愛しすぎじゃない、お前がサバナクロウだ、あラギーブッチへ垣間見せる優しさオクタとイグに嫌いすぎじゃない、ジャック・ハウル君わかるけれども相性
あ、そっか、同郷のね、ビル様、ビル様との相性もいいんだよな。ほんと先輩との相性いい。あ、でもちょっと見たい。ちょっとジャック・ハウル君のあの両服見たい。あ、ジャミル・バイパー君も同じこと言ってましたね、両服無理があるって。どっち？あ、ディア、そっか、スカラビアもう箸にも棒にも引っかからない。スカラビアのことも嫌いなんですか、もしかして。愛して。うわ、もうこのパソストでもうジャック・ハウル君の株上がりすぎて、もうジャック・ハウル君の後輩に転生したい。何かしらの超常現象により転生したい。ジャック先輩って呼ぶのか、ハウル先輩って呼ぶのか迷いたい。本当にジャック君は男って感じ、アダガーって感じ。言葉の端々からもう仲良しが溢れてる。もう好き。あ、もしかして、インタビュー終了した。うわ、ついにパイです。パイタイムです。うわ、来たよ。どんなクルービーが来るんでしょう。めっちゃ楽しみですね。あれあれですよ。楽しい。あ、ちょっと待って、私の心の準備ができてない。あ、待って、もうちょっと。やばい、焦ってきた。心の準備、心の準備を。あー、うわー、ちょっと、うわー、どうしよう。おめでとう。うわー、どんなんだろう。ちょっと待って、今絶対おじたんいたでしょ。え、おじたん、いつニューなんだけど、おじたん何さりげなくいんの。めっちゃサバナクロー揃ってんじゃん。わあ、ちょっとね、めっちゃ良かったんですけど。何あの笑顔。え、100億点ジャック、お尻フリフリしてたんだけど、めっちゃ可愛い。可愛すぎる。最高か。いや、噂通りの素晴らしさでしたね、ジャックのパソスト。もう最高の気分です。ありがとうございます。よかった、ジャックは本当にいい子だね。ということで、お送りしてきましたジャックユニオンバースデーのパーソナルストーリーでしたけれども、次は誰かな。楽しみです。今回はここまでです。ご視聴ありがとうございました。